それで肉体ってやつはね、その魂が掘ってる肉体、これは宇宙の宇宙を掘ってる、魂が宇宙を掘ってる、それが私は肉体だと思った。それで肉体っていうのはね、その人間がその天地創造の始めから現在に至るまで必死になって、それぞれのところでそれぞれの環境の中でね、必死になってその生きてきた、一人一人必死になってきた命が人間の内部に刻み込まれて、それから我々は住んでるのはこういう宇宙の世界がありますから、宇宙の世界からも人間としてね、自然の一部として人間がここで命を全うする宇宙を羽織っているとして、外側の方からも魂に刻み込まれるし、内側の方からも必死に生きた魂に刻み込まれてきて、そして億単位の何十億という年月の中でね、人間がこういう形を持って現在あるということは、全部そういう体験がね、積み重なって、そしてこういうふうに生まれてきた。